ところですが、さあ、磯野の中間が47秒台、さあ、中間が47秒台、さあ、47秒台の中間から1本目の自己のベストタイムをさらに更新することができるか、さあ、磯野が帰ってくる、59秒、さあ、00、59秒00はベストアップ。自らのタイムをコンマ3秒更新してきた。59秒00はさあ磯野がさらにタイムを縮めてきた。しかし59秒台は高速が気になるはずだ。さあ羽賀拓也は1本目パイロンタッチしながら58秒台をマークしている。2本目も羽賀拓也下段ですでにパイロンタッチ。さあ羽賀は2本ともパイロンタッチに終わってしまったようだ。ダンロップブルーカレージブロケイドセミオ。さあしかし生タイムはどこまで持ってくるんでしょうか。さあ羽賀帰ってくる。なんと56秒95をマークしながらパイロンペナルティー。56秒95をマークしながらパイロンペナルティーなく幻のベストラップ。